伊藤さとりと映画の仲間たち。さて本日は私の大好きな俳優さんにお越しいただいております。藤井竜也さんです。よろしくお願いいたします。こんにちは、よろしくお願いします。もう藤井さんとはここ最近ずっと映画の司会の仕事でお世話になっております、うん、そうですよ ね、今回ははやぶさ遥かなる期間というこの作品で、はい、実際に実在する JAXA の的川先生の役、うんうんというので演じられたわけですけれども、そうそうそう、うん、作品のどんなところに惹かれて役を引き受けたんですか？面白いもんね。だって、宇宙とかなんか言ったらみんなさ、子供みたいになっちゃうよね。あ、うん、無条件にね、うんうん。だから、みんな子供みたいになっちゃう。この本を会った学者さんなんかもみんなやっぱりどっか、いい意味でね、そういう、なんちゅう、子供っぽいよね。うん、まあ、ピアっていうのかな。はいはい、ね、なんか、ああいう姿も素敵だし、ああいう空気がね、出せればいいなと思ってさ、やったわけさ。どうでしたか？どうなんだろうね。ただね、あれ12月かな、関係者だけの死者っていうのが撮影してたらじゃないですか。はいはい。大体はね、そういう時の、まあ、僕の心境なんていうのはさ、大体、そんな、居心地のいいもんじゃないでしょ、死者なんてね、うん。なんか知らずにさ、引き出されてさ、なんか宣告受けるさ、被疑者みたいな、被疑者みたいな感じなんだよ。上映後ドキドキですよね。そうよ。だけどね、はやぶさんに関してはね、いつの間にかさ、一観客になってさ、ハラハラドキドキしながらさ、普段はドキドキなんだけども、はい、ハラハラがついてさ、まあ楽しんじゃったわけだよね。だから何だって言われても困るけども、まあ、言いたいことは、それほど面白い映画だということを言ってるわけさ。いや、はやぶさって本当実際にこう起こった出来事じゃないですか。うん、小惑星探査機、はやぶさがこう7年の年月を経て戻ってきたよっていう、もうドラマティックな、でも実際のことっていうのを映像化するってすごくある意味難しいし、宇宙用語が出てくるので、そこら辺のこのセリフ回しも大変だったんじゃないかなと思いますね。そうね、怒られなくてお金もらえますか。もうでも、無理なんだ、大丈夫、どうしようと。でも、こんな、やっぱり実際のいらっしゃる先生とお会いしていろいろとリサーチとかされたんですか？今回やったことはね、僕、まあ、さっきあなたがおっしゃったように、的川さんっていうね、はい、このプロジェクトでは広報の担当をやってる方で、まあ、もともと、もっと以前の、つまりこのプロジェクトマネージャーのね、渡辺謙さんがやってる役のモデルとなった、方たちと、はい、川口さんとね、古い時代からそういう実際にこういうプロジェクトに関わってきたんだけれども、まあ、人柄がとにかくね、当たりが良くて、なんか、ちょっと科学者らしくないのよ。的川さんって人がね。で、的川さん自身も申し上げてたけど、なんか40半ばぐらい過ぎて、お前ちょっとなかなか電話の応対なんてさ、うまいから、お前、障害とか、まあ、なんていうんだろうな。広報をやったらどうかって、絶対に言われてね、なんかそのまま、広報、そういうことをやるようになった。で、まあ、戸川さんのライフワークっていうのは、次世代の子供たちにね、うんうん、その宇宙の素晴らしさを伝えるために、まあ、一生懸命いろんな組織作って、やってらっしゃる方なんでね。うん、だから、彼の書いた本と、僕から川口さんが書いた、まあ、わかりやすく書いてくれてるのよ。ね、はい。あれを見させてね、面白いんですよ、もう。皆さんもね、機会があったらね、もう、宇宙もて難しいだろうと思わずにね、読んでみたら本当に楽しいですから。そう。本も読みになったんですね。そうだよ、読んださ、うん、そんな分かんない言葉飛ばしちゃうの。頭の中からね。それでね、あと、的川さんは、だからそういう風な、そういう、こういう仕事の素晴らしさを伝えるために、講演をしたり、座談会をしたりなさってたわけですよ。それのね、資料がね、パソコンで見られるんですよ。ですからね、いくつかの、それから実際にこの、やった時の、運用中っていうのは、はやぶ
の運用中っていうのかな、はいはいはい、運転中っていうの、の時のね、あのドキュメンタリーフィルムもよく出てこられるんです。だからそれを毎日、毎日開かずに、的川さんの姿を、もう多分あの的川さんの映像には僕の姿勢で穴が開いてると思う。そんな風にしてね、まあなんとなく、体型はね、ちょっと違うけどね。そうでしたよね。的川さん100、結構あの、まあ、100キロ近く、そのね、体がよろしい。僕はスマートだから、ね。そうだ。うん、そこはちょっとね、座布団でも監督入れましょうかって言ったら、いや、不自然だからやった方がいいんじゃないって言われて、まあ、まあでもね、あの、多分、でね、はい、あれさ、そのさっき東映で試写やったって言ったじゃないですか。で、終わってね、じゃあ夜、外出て、人と立ち話したらね、的川さんがさ、なんかニコニコしながらこっち寄ってきてさ、まあ、あの、お疲れさんと握手して、兄さん、一緒に写真撮ってくれませんか？これ嬉しくてね、まあ嬉しいし、名誉ない。まあ、まあ役者としては、まあ、あの人の、そう言って、握手を求めて写真撮ってくれって言われた一言で、こう、なんちゅうの、この、私服のひとときだね。うん。まあ、非常に良かったです。うん、いや、こうやって実写が映画化するっていうのも映像で表現するある意味意味のある出来事の一つだよなと、私すごいこのハヤブサが映画化されたことってね、嬉しかったんですよね。嬉しいよね、うん、日本はさ、あのいろんなことをまあ、ね、これだけ何、うん、大きなさ経済的に大きな国で立派ないろんなたくさんの人いるけど、歴史で言うとあんまり言われたこともうあるし、生まれないことも多いしさ。実写の ね, ね、だからこういう、ね、これがさ、ね、やっぱりね、なんかいい、うん、出来事でさ、はい、いいと歴史に残るわけだよね。そういうことでね、嬉しいですよ。だからこれにね、あの、出られたことは。でも、藤さんは本当にお休みなく、映画やドラマ出られてますよね。そんなことないよ。いや、出てます。で、私、すごい小さい時からこう映画が大好きだったんですけど、うん、ちょっとおませさんだったので、あの、愛のコリーダーですとか、特に、ションベンライダーを劇場で見に行って大好きだったんです。で、まさかこうやってお仕事ずっとご一緒できるなんていうのは夢のように思ってませんで。いやありがとう。いや、こちらこそです。ションベンライダーなんて読者の、いや、視聴者の皆様、ふざけてんじゃない私たち。いやいや、もう、名作です。ねえ。実はそういうね、あの映画があって、あのね、ションベンライダーって、僕も意味は未だにわかんないんだけども、でもなんとなく忘れがたい名前だしね、相馬さんっていう、なかなかの監督がね、あの、異彩の、奇才というか異彩の監督がいましてね、はい、まあ、今でも語り草になるようなね、撮影の仕方した監督ですよね。どんな監督でしたか？お亡くなりになられて、私もすごく残念なんですけど、相馬慎二監督。相馬慎二監督、どういう監督ってよくわかんないんだよね。説明のしようがない監督。なんかしょっちゅう下駄履いて武将髭でね、いや、僕はダメな人間ですから、よくわからないんです。なんて言いながらさ、結構いいもの撮っちゃったりしてさ。たくさんの監督や役者さんとお仕事されていて、うん、最近のね、若いからだと、海猿がすごい藤さんのことをね、うん、ご存知の若者の人たちも多いのかなと思うんですけど。あずみさんかね、どうですか、その、こう、ご自身も若い頃から役者やられてて、うん、今今度は若い役者さんたちに、こう、ある意味尊敬される位置にいらっしゃっている立場になってみて、俳優というか。誰も尊敬してないよ。そんなことないですよ。尊敬してないよ。うん、どうですか、その俳優をずっと続けてきて、うん、何かこう俳優に対する思いっていうのは考え方ってちょっとずつ変化されたりとか、まあ、そういうことないんじゃないかな、うん、だって丈夫でいればね、セリフそれで覚えられれば俳優ってずっとできますからね、別に言われることじゃないよね。長くやってるってことは、長くやる秘訣って何なんですか、まあ、健康で面白がることじゃない、うん、ねえ、やっぱり面白がる気持ち忘れちゃったらさ、何やったってつまんないよね。仕事だってさ、遊びだってさ、面白がらなきゃ。ね、うん、あの、最初の頃はちょっとクールな、ちょっと悪っぽい役もたくさんやられてたじゃないですか。うんうん、で、ここ最近すごくほんわか役も増えてらっしゃるじゃないですか。そうね。まあね、性格もだいぶほんわかになったと思うよ。
なんかご自分の中で今までの出演した映画作品の中で、あの若い世代の人にこれ見てもらいたいなっていう作品をあえてこう挙げるとしたら、今の時代の若者たちにそれだくり言ったらどうですか。そう言ってもね、130本か40本出てるからね、ですよ、困っちゃうんだよね。だからあんまり古いのは忘れちゃってるしさ、あの、まあ、最近のもので、あの、僕がいいなと思ったの、自分が当てていいなって昔の話だけどもさ、まあ、ずうずうしく言わせてもらえれば、村の写真集、はい、幸せの香り、うん、あれ、スープオペラ。はい。ね、この3つ。同じ監督ですね、スープオペラ。ああ、そうそう、この、はい、春監督の滝本監督。うん、どんなところがこの3作品の魅力だと思われますか。そうだね、どんなところ、まあ、幸せの香りと、村の写真集っていうのは、まあ、ちょっとこう、これも同じ監督なんだけどね、それはね、まあ、それは実はそう見てる。でも、もちろんスープオペラはね、これはまた監督たちだから、またそれ。でも、まあちょっと、なんちゅうかな、まあとにかく、ね、見終わってから、あ、いいな、生きてるのは、みたいなことをふっと思わせてくれる。それでいいんじゃないでしょうか。確かに私、あの、その3作品ってこう、温かい空気感の中で別に大きなことはやってないじゃないですか。でも、それがすごく人間ドラマとして、こう、丁寧に描かれてる映画って、うん、日本映画だと最近はどっちかというと対策が随分ね、うん、多い中で、また違う色合いですもんね。そうですね。これは対策ですよ。そうです。これはそうなんです。うん、ちなみに、愛の子リーダーを未だにこう、よくね、上映されてるじゃないですか。うん、振り返ってみて、ご自分の中ではどの作品になられたんでしょうか。愛の子リーダーにはやっぱり、僕にとっては、あの、とても、僕自身のね、後のキャリアにも影響を与えた、また大島さん、渚さんっていう方も、はい、僕に影響を与えたのですよ。で、まあ、今まで、それ以前にもすでに、15、6年、仕事をやっていたわけだけれども、初めてやっぱりその映画というのは、こういう仕事、こういう社会との関わり方、問題の投げかけ方ができるんだなと思ったんですよね。それがすごい新鮮だった。だけれども、大島さんも、他の出演者にしろ、スタッフにしろ、やっぱり、まあ言ってみればタブーに踏み込むっていうことだよね。で、表現者の立場から言えば、誰も、旅をしなかった荒野を、地図のない荒野を渡ったようなことですから、それはやっぱり、あの、リスクはあるし、その、やっぱり社会とその後、社会の中でその、領族に反した、反さないということでね、あの、大きなトラブルになったりしたわけですよ。そういうね、問題提起を自分のね、みんな、大島さんで、まあ、僕は僕で、自分のキャリアをかけて、まずく言ったら本当まずい状態になっちゃう。キャリアをかけてできる仕事って、やってよかったなと思うね。やっぱりやばい橋渡んなきゃダメだぜ、みたいなね。うん。大好きな作品です。あ、そうなんです。そうなんです。何ですかね、すごくこう、心揺さぶられるというか、本当に、あの、名作の一つだと思ってます。でも、こうやって藤さんとお話できて、あの、お仕事もご一緒させていただいて、私は嬉しいです。いや、こちらこそ。今日もよろしくお願いいたします。今日司会も。そうなんです。はい、そうです。はやぶさの、はい、はるかなる期間の司会もさせていただきます。頑張ります。ということで、藤竜也さんでした。ありがとうございました。
伊藤さとりと映画の仲間たち。さて本日は私の大好きな俳優さんにお越しいただいております。藤井竜也さんです。よろしくお願いいたします。こんにちは。よろしくお願いします。もう藤井さんとはここ最近ずっと映画の司会の仕事でお世話になっております。うん、そうですよね。今回ははやぶさ、遥かなる期間というこの作品で、はい、実際に実在する JAXA の的川先生の役、というので演じられたわけですけれども、作品のどんなところに惹かれて役を引き受けたんですか？面白いもんね。だって、宇宙とかなんか言ったらみんなさ、子供みたいになっちゃうよね。あ、うん、無条件にね、うんうん。だから、みんな子供みたいになっちゃう。この本あった学者さんなんかもみんなやっぱりどっか、いい意味でね、そういう、なんちゅう、子供っぽいよね。うん、まあ、ピアっていうのかな。はいはい、ね、なんか、ああいう姿も素敵だし、ああいう空気がね、出せればいいなと思ってさ、やったわけさ。どうでしたか？どうなんだろうね。ただね、12月かな、関係者だけの死者っていうのが、撮影所であるじゃないですか。はいはい。大体はね、そういう時の、まあ、僕の心境なんていうのはさ、大体、そんな、居心地のいいもんじゃないんでしょ、死者なんてね。なんか知らずにさ、引き出されてさ、なんか戦国受けるさ、被疑者みたいな、被疑者みたいな感じなんだよ。上映後ドキドキですよね。そうよ。だけどね、はやぶさんに関してはね、いつの間にかさ、一観客になってさ、ハラハラドキドキしながらさ、普段はドキドキなんだけども、はい、ハラハラがついてさ、まあ楽しんじゃったわけだよね。だからなんだって言われても困るけれども、まあ、言いたいことは、それほど面白い映画だということを言ってるわけさ。いや、はやぶさって本当実際にこう起こった出来事じゃないですか。うん、小惑星探査機、はやぶさがこう7年の年月を経て戻ってきたよっていう、もうドラマティックな、でも実際のことっていうのを映像化するってすごくある意味難しいし、宇宙用語が出てくるので、そこら辺のこのセリフ回しも大変だったんじゃないかなと思いますね。そうね、怒られなくてお金もらえますか。いや、もうでも、無事なんじゃないです、もうどうしようと。でも、こんな、やっぱり実際のいらっしゃる先生とお会いして、いろいろとリサーチとかされたんですか？今回やったことはね、僕、さっきあなたがおっしゃったように、的川さんっていうね、はい、このプロジェクトでは広報の担当をやってる方で、まあ、もともと、もっと以前の、つまり、このプロジェクトマネージャーのね、渡辺健さんがやってる役のモデルとなった、方たちと、はい、もう、川口さんとね、古い時代からそういう実際にこういうプロジェクトに関わってきたんだけれども、まあ、人柄がとにかくね、当たりが良くて、なんか、ちょっと科学者らしくないのよ。的川さんって人はね。で、的川さん自身も申し合ってたけど、なんか40半ばぐらい過ぎて、お前ちょっとなかなか電話の応対なんてさ、うまいから、お前、障害とかの何、その、まあ、なんていうか、まあ、広報をやったらどうかって、絶対に言われてね、だからそのまま、広報、そういうことをやるようになった。で、その、的川さんのライフワークっていうのは、その、次世代の子供たちにね、その宇宙の素晴らしさを伝えるために、まあ、一生懸命いろんな組織作って、やってらっしゃる方なんでね。だからその彼の書いた本と、僕から川口さんが書いた、まあ、わかりやすく書いてくれてるのよ。ね、はい。あれは実はですね、面白いんですよ。皆さんもね、機会があったらね、もう、宇宙語って難しいだろうと思わずにね、読んでみたら本当に楽しいですから。そう。本も読みになったんですね。そうだよ、読んださ、うん、そんな分かんない言葉飛ばしちゃうもん。頭の中からね。それでね、あと、的川さんは、だからそういう風な、そういう、こういう仕事の素晴らしさを伝えるために、講演をしたり、座談会をしたりなさってるわけですよ。それのね、資料がね、パソコンで見られるんですよ。ですからね、いくつかの、それから実際にこの、やった時の、運用中っていうのは、はやぶ
の運用中っていうのかな、はいはいはい、運転中っていうの、の時のね、あのドキュメンタリーフィルムもよく出てこられるんです。だからそれを毎日、毎日開かずに、的川さんの姿を、もう多分あの的川さんの映像には僕の姿勢で穴が開いてると思います。そんな風にしてね、まあなんとなく、体型はね、ちょっと違うけどね。そうでしたよね。的川さん、100? 結構あの、まあ、100キロ近く、相当ね、僕はスマートだから。そうなの。うん。そこはちょっとね、座布団でも監督入れましょうかって言ったら、いや、自然だからやった方がいいんじゃないって言われて、まあ、まあでもね、あの、多分、でね、はい、あれさ、そのさっき東映で試写やったって言ったじゃないですか。で、終わってね、じゃあ夜、外出て、人と立ち話したらね、的川さんがさ、なんかニコニコしながらこっち寄ってきてさ、まあ、あの、お疲れさんと握手して、兄さん、一緒に写真撮ってくれませんか？これ嬉しくてね、まあ嬉しいし、名誉ない。まあ、まあ役者としては、まああの人の、そう言って、握手を求めて写真撮ってくれって言われた一言で、こう、なんちゅうの、この、私服のひとときだね。うん。まあ非常に良かったです。うん、いや、こうやって実写が映画化するっていうのも映像で表現するある意味意味のある出来事の一つだよなと、私すごいこのハヤブサが映画化されたことっていうのは嬉しかったんですよね。嬉しいよね、うん、日本はさ、あのいろんなことを